都市部の平中さん、ちょっと基本的なことをお伺いしたいんですけども、今のお話を聞いてます。要は平均寿命も健康寿命も要は今より伸ばしたいということに前提立っていると思うんですけど、具体的にはどれぐらいまで伸ばしたいとか、あるいは知事は、公約の中でもこの件は挙げておられますが、例えば4年間にこれぐらいにしたいとか、具体的な数値目標までは言いませんが、どういうイメージで今そういうお話をされているのか、ちょっと具体的にお願いします。すみません、何歳までっていうことは私はちょっと持てないし、それをなんか次の4年間に区切ってどこどこまでっていうことは難しいと思ってます。ただその一つありますのは、この平均寿命と健康寿命の差を埋めたいという思いがあります。滋賀県、ここに書いてある数字だけでも平均寿命よりも男性と女性も約2年違いますんですよね。ただこの健康寿命という取り方が、後の本冊見ていただければ、ここに紹介している指標だけでも3つ、国民生活基礎調査による指標と、要介護度を指標としたものと、あとは東京大学の表にもありました GBD データを指標としたものとがございますので、いろんな取り方で健康寿命というのは定義されるんですが、私の思いとしては、このできるだけ健康寿命を伸ばしていく、もって平均寿命に近づけていくということがミッションではないかと思ってますので、県民の皆様方とそういうことを共有できればと思っています。その他いかがでしょうか。石川芳司さん。今の健康寿命なんですけど、元知事の国本さんが100歳大学とかですね、で地域とこうんで、地域の中でやっぱり活動すると、実現できないみたいな感じで、不安になってますけど、国本元知事なんかの今までの取り組みですね、離島ごときなんかでやられてます。前の知事はどういう具合に評価というか、はい、例えば今滋賀のこの長寿の注目がありますのは、国は知事をはじめとする歴代知事やその当時のスタッフの皆様方のお力による大だと思っています。とりわけ、健康医療福祉されてですね、さまざまな健康政策を充実してこられた、こういった取り組みなどは、今のこういう成果を出る一つの要因であったのではないかと思いますし、今なお、地域において、立東市と湖南市でしたかね、百歳大学というものを進めていらっしゃる。私もこのゴールデンウィークに改めて、国松先輩からそのいろんなお話、その百歳大学にまつわるお話などをご教示いただく機会をいただいたんですが、これだけ長生きできるようになったんだけども、その長寿を歩んでいく知恵や知識が十分我々に備わっていないということをですね、問題認識され、学び直しの機会であるとか、さまざまなその習得の機会を、知識の習得の機会を作っていらっしゃるところがとても意味があるというふうだと思っていますので、こういう分析とともに、そういう施策をどう充実させていくのかということを合わせて検討していきたいと思います。それからもう一つ、ちょっと古いので恐縮なんですけど、22日、23日に政府で政策提案、要望されましたが、原子力の建て防護体制の構築とかですね、とうとういろいろおやりになってますが、提案されてるんですけども、手応えというか、この要望された中で、かなり前向きな回答なり、何なり引き出せたというのがありましたら、ちょっと伺いたいんです。
今回はこの時期運営定例の、要望提案ではございますが、この本冊にありますように全体的なもので36項目特に今年も琵琶湖の保全および再生については別冊で12項目を取り出しする形で、ご説明なり要望をさせていただいたところでございます。特に琵琶湖の保全に関連いたしまして環境保全型農業の課題につきましては滋賀県がフロントランナーである。全国で最も多くの面積を行っている。しかし国の予算十分でないがゆえに今国によって検討されている。ここについては滋賀県の取り組み内容ですとか取り組みの効果等をお示ししながらご説明いたしましたので地域確認の継続を含めて、かなり本県の事情等についてはインプットしていただけたのではないかなと感じたところでございます。また全般的な課題にございますが、例えば文部科学副大臣にお時間をいただいてですね、この夢と生きる力を育む教育環境の整備ということで少人数学級の効果等についてもこれは本件の事情でございますが全国学力学習状況調査の平均正答率が県平均と少人数学級で行えている対象校との調査において一定そのいい効果が出ているのではないか。不登校の在籍率についても一定の効果が得られているのではないかということを示しながらですね、まだまだ教育課題も多いので定数配置基準の改善を行っていただきたい旨をこれはデータに基づいてお示しをさせていただいたと思います。こういったこともとても今後財政当局との議論の中で予算を獲得する際に使えるものですねという反応とともにお聞きいただけたらいいかなと思っているということでございます。こういったことで言って本件の取り組みとその状況効果等をお示ししながらの説明に一定の説得力があったのではないか。あとはこれをフォローしていくことができないのでしっかりとお願いします。その他いかがでしょうか。特にないようでございますので、これをもちまして定例の知事記者会見を終了させていただきます。ありがとうございました。